今回は西武園遊園地のショー、響け荒物屋ビート。さあ、仕事したな、休憩しようっと。おお、びっくりした。こんなにお客さんが集まってたね。どうも。ああ、みんな素晴らしい笑顔でございますね。さては、あれですね、メリークリスマスってやつですね。ありがとう。別にこれ決して何か当たったわけではございませんからね。景品はご用意しておりますので、ね、ご了承くださいね。あ、メリークリスマス、音だけということでございましてね。いやー、めでたいな。めでたいけどね、なかなか商売がうまくいかねえな。あ、すいません、それはこちらの話でございます。どうぞ。今日も京都で近所迷惑してきますかね。ああ、間違えた。あまりにも商品が売れないせいで、間違えました。これ、商品でございましたね。あのね、キムチでございましたね。とほほなんですね。クリスマス。お仕事よ。かわいい子とデートしたいな、まったく。なんで仕事してるんだろうな。こんにちは、ケンさん。そんなにびっくりしなくても。こんにちは。今ね、すごい感動的な瞬間に立ち会ってたのよ。なんか謎解きっていうのやってる方がいてね。その瞬間にね、あちらのご家族、ね、立ち会ってね、おめでとう。あ、どっか溶けちゃった。あ、いた。おめでとう。溶けた。ねえ、そう。ねえ、そんなことが今ありましたよ、カメラね。そう。いいことがあって。あ、どうしたの？いいこと。ないんですか？今日クリスマス。クリスマスっていうお祭りなのよ、今日。そうですよ。ねえ、皆さんご存知ですか？ねえ、浮かれ気分で笑顔ね。そうね、クリスマスだからお出かけしてるのね、きっとね、皆さんね。ございますけどね。ねえ、私たちも楽しいじゃない、クリスマス。今年はね、なんかちょっとクリスマスを渚と一緒に調べてね。そうだね。そうそう、皆さんからいろんなお話聞いて、ちょっと全然わからなかったけど、最初の方ね、こうやっていろいろ飾り付けとかさ、みんなでして楽しいじゃない。そうだね。いいこと尽くしよ、私たちもね。僕もね、ベルをね、いっぱい用意してね。あ、そう、楽しい感じになりました。ベル、見えないところ。ここにもほら、ねえ、あ、楽しいじゃない、十分。いや、それは楽しいんだけど。楽しいよね。楽しいんだけど、こんなに素晴らしい雰囲気なのにもかかわらず、今日も京都で鍋が売れない。あー、鍋が。そうね、クリスマスだから、まあ、やっぱり売れてほしいよね。そうよ。そう、皆さん、お祝いですよ、今日は。美味しいお料理とか、あったかくて美味しいお料理とかお家で作ったりしないんですか？お鍋とか必要じゃない？フライパンとか。そんな料理を食べないんですか？クリスマスっていうのは、多分。そういうものだって聞いた。あ、押したわね。握力、急になくなっちゃったの、握力が。大丈夫、大丈夫。脱力してしまいました。脱力して。え？どうですか？お鍋。とか。湯たんぽとか。何でもいいんですよ、別にお鍋じゃなくてもいい。そうよ。何かね、湯たんぽなんてね、30万西武円でお売りいたします、ね。そう、30万西武円。30万西武円。いいか。30万西武円。高い。商売って難しいな。そう、難しいわね、お安くしてるのに ね。そうですか。そっか、でもね、こんなあのお祝いムードの中でね、ケンジさん悲しい顔してると変わる、なんか悲しくなってきちゃいますね。ねえ、なかなか気分が上がらないんだよね。ああ、元気出してほしいですよ。元気出したいけどね、本当に。そうやってさ、もうずっと下ばっかり向いてるからさ、なんか気分も下がってきちゃうんだよね、きっとね。そうなのかな。ねえ、じゃあちょっと上向いてみたら、たまに、上向いて、上を向いて歩こう、涙がこぼれ。で、今の曲、皆さんご存知？そう、上を向いて歩こうっていう曲があって、それカオル今練習中なんですよね。あ、そう、すっごくね、楽しくなっちゃうような曲だから、カオルさん、この、 あの練習、歌のね、練習中だけど、ここで歌って、ケンジさんが一緒に演奏してくださったらどう？ねえ、そしたらお鍋も、ケンジさんね、お鍋叩くのもとてもね、上
上手なのよ。得意でね、すごくいい音がするのよ。ね、だからいいお鍋はいい音がするっていいじゃない。そう言ってるでしょ。だから皆さんもきっとさ、魅了されてお鍋の音にね、あ、じゃあ、まあ、料理用じゃなくてもいいか、買っちゃおうみたいなね。そうそうそう、お鍋が売れればいい。お鍋が売れればいい。ね、あ、じゃあそうしましょう、せっかくだからね。そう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 、決まり。あ、じゃあね、ちょっと欲張っちゃおうかな。欲張り、かわちゃんならね、これでね、きっと大丈夫だと思う。そうそう、これ、ね、これ大丈夫。そう、ポンポン鳴らしてもらってね、お客さんもっと呼んで、あ、もっと呼んで、あ、そうそうそう、急に自信満々で、ね、あ、ね、そうでなくっちゃね。あ、やったやった、ちょっと決まれば、ほう、準備お願いしますね。はい、やったやった。じゃあ、カールも頑張ろうね。あ、こんにちは、ちょうどいいところにね。あ、今からね、演奏するのでよかったら、ちょうど3人分ぐらい空いてます。あ、あ、いいよ、素直な子たち、ありがとうね。皆さんもよかったらね、今からお歌当たってね、ケニさんも素敵な演奏するのでね、ちょっと聴いていてくださいね。あ、ありがとう。すごい人だね、集まってね。あ、ほら、ね、うん、すごい素敵な菜箸ね。あ、色がクリスマス菜箸ね。あ、嬉しいよね。よしよし、じゃあね、準備満タンでね、皆さんもどうもありがとう、集まってくださってね。そう、これから皆さんもご存知の上を向いて歩こうという名曲ね、二人で一緒に演奏しますので、よかったら元気な手拍子で参加をお願いしますね。うん、よし、じゃあ準備満タンですよ。はい、盛り上がっていきましょう。皆様、大変お待たせいたしました。七色香る上を向いて歩こう。皆さん、大変です。仲裁さんを呼んでください。彼女は
盗んでいきました。それは私の心です。どうも皆様ありがとうございました。これからもユニオーカ商店街楽しんでってね。ありがとう。いかがでしたか。ぜひチャンネル登録といいねお願いいたします。動画制作の原動力になります。